はい、皆さんこんばんは。時刻はですね、こんな感じになっております。3時47分ですね。2020年の5月の31日でございます。日曜日でございます。今日もですね、コーヒーを作っていきたいと思いますが、今日はですね今日の豆なんですけども、コーヒー引いていきましょう。今日の豆なんて、前ですね、豆の前に、ドリップのペーパーですね、カリタを使ってまいります。こちらに豆を引くわけでございますが、今日の豆でございます。今日はですね、また再びちょっとこちらの豆を使うことにいたしましょう。前回使いました、キャラバンコーヒーからキリマンジャロですね、こちらを使用したいと思います。はい、多めにちょっといっぱい入れたいと思います。明日から6月の1日ということでですね、日本中がね、緊急事態宣言が解除になりました。活気もね、取り戻してね、場所によっては第2波がやってきております。気をつけていただければというふうに思いますけどもね、この後どうなんでしょうかね。落ちてきました。もうそろそろですかね。こんなところですかね。はい。
で、ございまして、なんか見ましたこんな感じで、ちょっと濃いですね、濃いコーヒーができたと思います。横から見れますか、はい、さあこれをコーヒーに移したいと思います。グラスに移したいと思います。コーヒーでございます。はい、早速いただいてみましょう。うん、なかなか美味しく、できておりますね。では今日のお菓子でございます。今日のお菓子はこちらでございます。ファミリーマートですね。カフェ&スイーツってことで、ブリュレを味わうバウムですね。ちょっと何個されてますか。こちらですね、ブリュレを味わうバウムですね。ファミリーマートで購入してもらいました。こちらのご覧のこちらのものですね。はい、これをいただきたいと思います。コーヒータイムをね、やりたいと思います。